おはようございます。殺傷管在庫者中村です。本日は当社で取り扱いのあるメーカー様をご紹介いたします。ティンプレックスジャパン様です。当社ではこういった電気の暖房機の取り扱いも豊富です。暖房機選びでお困りの際は、ぜひお気軽に当社まで電話、メール、ファックス、ご連絡をお待ちしております。本日はご視聴いただきありがとうございました。